マサル。くそ、危ないぞ、そんなところで。おじさん、僕はもう決めたんだ。おじさんの言いなりにはならないって。何を考えてるんだお前。怖い、やっぱりできない。戻ってこいマサル、もうぶったりしない。今まで僕はずっと寂しかった。でも二人が励ましてくれた。今日もまた僕を助けに来てくれて。怪我をしてまで。諦めるな。強くなるぜお前。俺よりもな。強くなる、強くなる、僕も。ほらおいで、お前は私の子供になるんだから。今までと同じじゃダメだ。また二人に迷惑をかけてしまうから。僕が変わらないと。いい加減にしろマサル。いや、やめろ、バカをするな、死ぬ気か。殺しちゃうんだ、今までの泣いていたばかりの僕を。そしてもし生き延びたら、生き延びたらいつでも笑える僕になる。そう簡単には生かさねえぜ足花さんよ。さて踏んじまろうか。そうとした人だよね。そうでやすが。話があるんだ。おじさんは僕が雇う。だから僕の側についてよ。まるで別人だ。この目は生きる意志に満ちた獣の目だ。